梶谷は昨年8月1日の巨人戦で右手首への刺球で骨折し、同20日に右肩のクリーニング手術を受けたこともあり、2軍の沖縄嘉手納キャンプに帯同している。右肩は万全ではないが、打撃は問題なく、この日は視察に訪れたラミレス監督の前で昼食時間の特打を披露し、22日と25日の中日戦読谷は DH で出場する方向だ。右肩は痛みもあるし、硬さもある。その中で投げられるようにしていく。痛いなりにもやらないとと梶谷。順調にいけば3月上旬には守備につく予定で、今季に勝負をかける30歳が完全復活を果たす。湯浅大。